サンリブ・マル食グループサンリブ株式会社サンリブは、福岡県北九州市若松区に本社を置き、九州地方や中国地方でスーパーマーケットを展開しているスーパーマーケットチェーンであり、運営店舗のブランド名でもある。2017年8月までは、株式会社、マル食と共にサンリブ・マル食グループを形成していたが、翌月に同社を九州合併した。 以降、法人としては、サンリブ、サンリブグループを名乗るが、丸食は引き続き運営店舗のブランド名として残る。サンリブグループの中心企業。非常上企業ながら売上高はグループで2000億円近くに達し、西日本では有数の規模を誇るスーパーマーケットチェーンである。1970年代のスーパーマーケット前世紀には、ユニード、 ひさしや、丸る食グループの3社が、九州資本のスーパーとして繁盛していたが、ユニードと、コトブキヤが消滅した現在では、九州資本のスーパーとしては、最大手となった。現在でも、イオンやイズミなどが構成を強める中、地域密着型の店舗として、一定の存在感を保っている。かつては地域ごとに細かく事業会社が存在したが、1998年に、 それらが統合され三里部社と丸食社の2社となり、両社で三里部丸食グループを構成していた。業態に関わらず地域で管轄を分担しており、三里部社が福岡県、佐賀県、山口県、広島県、長崎県、熊本県、大分県、宮崎県、鹿児島県と福岡県の一部を丸食者が管轄していた。その後、熊本地震などの影響で、 丸食者の経営が厳しくなっていることなどもあり、グループ全体を一社で運営する方針に転換し、2017年9月1日付で、三リ部社が丸食者を九州合併。なお、両社とも社長は、合併前に佐藤秀春が兼任していた。三リ部生活提案型の店舗。食品、日用雑貨、家電、医療などの売り場、各種専門店のテナント、 文化情報サービス設備を展開している。5000平方メートル以上規模の大規模店舗。丸食生活密着、地域密着を重視する店舗。食品、医療品や日用雑貨、書籍などの生活必需品を揃える。1000から3000平方メートル規模の中規模店舗。証券は半径2キ内外。L、エブリーロメプライスを掲げたローコストオペレーション。 型の店舗。従来のディスカウントストアの安さと広さに快適なショッピング環境とサービスを兼ね備える。店舗の規模の違いによって、サンリブ、L タイプとマル食 L タイプの展開をしている。サンク、マル食屋サンク FC、UI アノーの外観、サンクはサンリブ社オリジナル、マル食屋は旧マル食社の独自の形態である小型店舗。生鮮と、 日曜雑貨も揃える。証券は半径 1km 程度、広さは1000平方メートル以下の小型店舗。FC 展開も進めている。かつてはポップコーンも3区から転換した店舗から始まったため、サンリブ FC 部の監督下にあり店舗一覧にも載っていたが、現在はサンリブグループから独立している。サンリブシティ地域再開発まで含めたゾーン型店舗。 食品、日用雑貨、家電、医療などの売り場、各種専門店のテナントのほかフィットネスクラブ、カルチャースクール、レストラン、ゲームセンターなどを併設。2万平方メートル以上の規模で、半径20キロメートル程度の証券を想定している。かつては、三里ティ小倉のみ、三里部社の管轄だったが、2017年9月1日に、株式会社丸食を、 九州合併したことにより、サンリブ四区は何の運営も引き継いだ。サンリブ社では、ポケットカード、富士通と提携した、ポイントカードを発行している。クレジット一体型は、暮らし楽、カードの名称で、ポケットカードが発行し、2013年11月29日から、スタートした、現金専用型は、マシカ、の名称で、サンリブが発行し、 富士通が技術支援している。マシカのコールセンターは富士通ソリューションスクエア内にある。クラシラクカード、マシカともサンリブ丸食各店での買い物の際、カードを提示、またはカードで決済するとポイントが貯まる仕組みになっている。クラシラクカードには国際ブランドのマスターカードが付帯されており、サンリブグループの店舗だけではなく2000万店以上の マスターカード加盟店で利用できる。一方、マシカは、クレジット機能がない代わりに、現金に手マネーをチャージして、買い物の支払いに利用できる、プリペイドカード機能が付帯されているほか、高齢者限定のマシカ、アルファカードも用意されている。アルファは、各種運用面で、通常のマシカよりも優遇されている。なお、サンリブ。 丸食以外の店舗でのショッピングは一部入居テナントを除き暮らし落ポイント付与の対象にはならない。また、カード事業はこれまでサンリブ社並みの事業で丸食者管轄のサンリブ、丸食各店ではカード会員の募集は一切行っていなかったほか暮らし落ポイント付与の対象にはならなかったが2014年10月27日から丸食者管轄のサンリブ、 丸食各店でも、暮らしクカード、マシカ、共に利用が可能となった。ありがとうございます。